こんにちは、クレッチョチャンネルです。本日もカミカミ解説でお送りしますが、最後までご視聴よろしくお願いします。詳しい解説が気になる方はお手数ですが、音量を少し上げてお楽しみください。それでは、参りましょう。はい、ただいまプレゼント企画実施中です。詳細はこちらのサムネの動画にありますので、こちらもご覧ください。はい、というわけで本日はぬいぐるみを超簡単にゲットできる裏技教えますというタイトルでお送りしていきます。で、はい、本日狙うのはこちらのかわいい嘘のカバウソの最新のぬいぐるみですね、を狙っていこうかと思います。はい、でこちらの、ぬいぐるみの攻略法は頭、これ見てください。頭の赤い部分に輪っかみたいなのありますよね。これおそらくバケツをかぶってるんですが、バケツの持ち手っていうんですか、取っ手の部分が出てるんです。ここら辺に引っ掛けたらうまいこといくかなと思って狙っていこうと思います。はい、というわけで、それを言ってる間に頭が取り出し口を向いてくれましたね。ただちょっとまだその引っ掛ける部分の場所が悪いので、少し頭を掴んで、向きを変えていこうかと思います。あ、残念な。逆向いちゃいましたね。はい。というわけで、一旦、初期位置に戻していただきます。はい。というわけで、今度は左アームで頭を少し角度を振っていきましょうか。ちょっとこの位置からではちょっとかけれないので、一旦ちょっとだけ角度をつけて、あ、いい感じですね。つきましたね、角度が。はい。というわけで、ちょっと頭の引っ掛けを狙っていきましょうか、持ち手のところを。一応左アームでストップボタンで狙うイメージにはしているのですが、さあどうだ。あ、ちょっと失敗しちゃいましたね。ちょっとかなり帽子の隙間が狭いので難しそうですね。はい、というわけで今度はひらめきました。奥アームをそもそも帽子と頭の隙間にぶっ刺してやろうと思ったので、それを狙っていこうと思います。はい、これ、奥アーム見ました。ずっぽしですね。さあ、どういった反応を見せてくれるでしょうか。来ましたね。はい、これ、ぶっ刺し6。完璧に決まってますね。はい、アームから抜けません。リプレイで見ていきましょう。これ、先ほど頭を引っ掛けようとしたのですが、ぶっ刺しが簡単ですね。頭を滑らせながら。というわけで、少し頭を振って、そのまま奥アームをぶっ刺す感じですね。そして左アームと手前アームがしっかりロック。これ完全にロックかかってますね。そしてしっかりそのまま取り出し口に運んできてくれましたね。で、さらにアームが開いて際に景品が抜けません。もうこれはもう完璧ですね。というわけでぶっ刺しロックで1回目ゲットです。はい。というわけで攻略をできましたね。というわけでもう一回して、もう一体狙っていきましょう。で、まず第1手目は頭を左アームで振るですね。はい、狙いとしては少しだけ振って、はい、いいですね。この角度ですね。この角度にすると奥アームが帽子にぶっ刺さり、残りの2本のアームがロックをかけている状態になるんですよね。というわけで狙っていきます。奥アームを帽子ぶっ刺しですね。さっきと全く同じような映像になっておりますが、こちらもちろん別動画になっております。はい、来ましたね。サードだ。おっと、あーって残念。刺さりが甘く遅延はできたのですが、最後まで持っていくことができませんでしたね。惜しかったですね。はい。ですが、またこれ、景品の角度、ぴったりなんですね。というわけで、もう一度いきます。もう一度、奥アームを帽子にぶっ刺して、ロックを決めていきます。さあ、これはどうだ。これもロックが決まっている感じがしますね。サードだ。おっとが2回ですね。はい、というわけでリプレイで見ていきましょう。で、角度は全く同じだったので奥アームしっかり刺すことができましたね。で、奥アームが刺さって景品が一瞬浮き上がるんですが、アームボディで、カワウソボディですね、すみません、カワウソボディを抑え込みロック。そしてグイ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 と上がってきた際にちょっと抜けてしまいましたね、ここ。ですが、ギリギリトルネードでシールドの上にバウンドしてゲットと思いきや引っかかりましたね。ですが、もちろんこれはゲット判定いただきました。
というわけで、ちょっとバタバタしたゲットシーンでしたね。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。はい、そしてこちらブルーのアニマルの像ですね。こちらも私何体も攻略しているのですが、これまさかの初期位置反対向いてるですね。まあ、あの誰かの放置台だと思うんですが、ですが裏を向こうが表を向こうが耳にはぶっ刺せるんですよね。というわけで1つ目からぶっ刺し狙っておりますが、これどうだ、もっと完全にロック決まりましたね。いつものやつですね。これ取り出し口側じゃないアームでぶっ刺すと、開いた際にフィールドにぶん投げてしまうパターンですね。ですが見てください、ゾウさん奇跡的に立ちましたよ。というわけでこれそのままぶっ刺していこうかと思います。いや、これちょっと見つかりましたね。はい、というわけでフィールド中央部に来たので、今度は左アームが左側の耳にぶっ刺せそうなので、そこで狙っていきます。これぶっ刺しロックですね、完全にいつもの。というわけで狙っていこうと思いますが、どうだ、はい、完全にずっぽしですね。さあ、どういった反応を見せてくれるでしょうか。おっと、決まりました。おっと、これもギリギリってさらにまたハマりましたね。リプレイで見ていきましょう。いつも通りですね、この立ってるやつは。で、それで左アームでしっかり耳に突っ越しで、奥アームと右アームでしっかりロックがかかっておりますね、この永田さんに。このしっかりロックというか、ちょうどよくロックがかかった方がいいんですね。ふわっとロックが。そうすると、こっちに戻ってきた際の揺れで抜けるんですが、これ危なかったですね。刺さりが甘かったおかげで、アームが開ききる前に落ちましたね。というわけでピッチだったのですが、ゲット判定をいただきました。はい、そしてこちら ET のぬいぐるみですね。こちらも私ちょっとランクしているので、またご紹介していこうかと思います。でこれ1手目からまず脇ですね、脇にぶっ刺しロックを狙っていこうかと思いますが、これ少しちょっと狙いが外れて失敗しております。まあ、隙間はあまり大きいわけ、小さいわけではないのですが、手を肘を曲げているので、そこに刺さらないようにだけ注意しながらもう一度狙っていこうと思います。はい、これいい感じですね。右アームずっぽしなので、さあどういった反応を見せてくれるでしょうか。 OK ですね。はい、無事にゲットです。はい、しっかり右アーム今度は刺すことができましたね。で、ずっぽしした後にここアームが閉じる際ですね、景品がグイッと寄ってきましたね。このグイッと、ここですね、グイッと、これがロックがかかってるイメージでいいと思います。目安ですね。で、最後は遅延というよりか、なんか放り投げた感じがありましたね。というわけでそのまま無事に放り投げてくれてゲットですね。はい、こちらも200円です。はい、ですね。はい、ゲットです。はい、そして最後にこちらワンタン麺のクッションですね、狙っていこうと思います。こちらも多分ラウンド1限定ですかね。まずは右アームでタグかけて、タグが上を向いていたので、これを狙っていったのですが、さあどうでしょうか。やはり景品がでかすぎるんであまり意味がなかったですね。はい、というわけでちょっと真ん中を持っていきましょうか。まあ、シールドには結構乗っているのですが、真ん中を持ってどういった反応を見せてくれるか、ちょっとチェックをしていこうかと思います。さあどうだ、全く位置が変わらなかったですね。本当に真上に上げて落としてくれましたね。というわけでこの設定粘っても厳しそうなので、もうここの位置からクルリンパを狙っていきます。イメージとしては左側にこうドロンとこう放り投げてくれるかなっていうところを狙っておるんですが、あ、これちょっと持っちゃいましたね。あ、でも狙いとしては悪くなかったのですが、まあこの辺で撤退していこうかと思います。それではこの辺でお別れの時間です。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。